ベルトしたらいいですか？大丈夫です。ちょっとシュッはい、要は交差するっていうことはこう関節を開けてるんですよ。そうすると動きやすいじゃないですか。こうしなきゃいけないの反っちゃうとここうなっちゃうんで、関節ガチッとはまってるんじゃないですか。動かないんですよ。動きようがないですね。こうやった状態で動かすから関節が離れて、だからバンっていう衝撃で戻ってきちゃう感じ、ってなってるんだと思うんですよね。でどんどん怖くなってきて、どんどん力入っちゃうでしょうね、受ける人。私も怖いし相手も怖いしみたいな。じゃあ横向きで。